エルジャパンの YouTube をご覧の皆さん、こんにちは。イッシュです。イッシュのリンです。ナノです。ユウキです。リノです。今日はエルジャパンの動画企画、エブリデイビューティーで私たちのビューティールーティーンやこだわりアイテムをたっぷり紹介したいと思います。We are going to talk about our daily skincare routines.Favorite makeup products, workout tips, and so on. 参考になったら嬉しいです。それでは、Let's go! とスキンケアを主に気をつけていて、スキンケアと同時に私はこのバリブラシ、電気バリブラシを愛用しています。こっちの縦長の方はフェイス用で、こっちの丸い方がボディ用なんですけど、いつも夜には、こっちのボディ用を使って体をほぐしていて、朝に、こっちのフェイス用を使って、顔のむくみだったりとか、これで頭皮をやるとすごく気持ちいいので、これでいつもほぐしています。それなんか電源つけたらなんか、そう、電源つけたらビリビリするすごい、こんな感じで色つくんだ。なんかこう5段階になっててちょっとモードも変更できるんですけど、その時の気分によって今日はちょっと疲れてるからレベルマックスでやろうかなとかなんかそう言って、なんかそういった感じで変えながらいつもほぐしています。欲しい欲しい欲しいめっちゃ便利そう。これが化粧水とかないとかなり痛くなっちゃうので、ちょっと直接今肌にはつけられないんですけど、フェイスの感じだとまず首のリンパからこう流してって、次にこういう感じでおでことかを使ってこういう感じでやって、頭皮もこうシャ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 ってシャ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 ってやっていくと、すごく頭皮をやると顔全体がこうキュッて上がった感じがしてすごく引き締まるので、これをなんかやってから、あ、頭皮も顔のケアにすごくつながるんだなって思って、私は頭皮のケアも欠かさずやっています。で、これがアタッチメントを変えられて、こっちにもこうつなげて、わあ、そうなんです、すごい。でこっちもこういう感じで光るんですけど、これもいつもこうボディの感じでこうやっていろんなところをほぐしてやるようにしています。わー、はい、私の愛用のものですね。でも寝る前は絶対ストレッチをして体をこうほぐしてリラックスした状態で寝るようにしてます。ヨガのレッスンを受けたことがあるんですけど、そこで教えていただいたこう姿勢で、なんかダウンドッグっていう姿勢があって、寝る前にいいなとか、起きた時もやるんですけど、すごい体が血流が巡る感じがするので、その姿勢をやっているのがルーティンの一個です。私のなくては困る愛用ビューティーアイテムはリップケア。すごい唇が荒れやすくて、もともとなので朝と夜は欠かさずに、まあ、昼間もこまめに保湿をするように心がけています。これが愛用のやつです。こっちが夜用で、こっち朝つける用で分けてます。夜の方がなんか保湿性がより高いやつを使っています。はい、大事ですすごい使い分けるね。そう、すごい。私もこの、ピンクの方の、同じシリーズのオレンジ色を持ってて、私もこれをたまに使います。すごいいいです。人気のやつですこれ、皆さんもよかったらぜひ使ってみてください。私的にはじゃあリノ、確かに関心は高いですね、はい、固定してるものもあるんですけど、スキンケアによってはなんかこれもチャレンジしてみようかなとか、なんかいろんなこう流行りとか、なんかそういうのをチャレンジしてみて自分の肌にどう合うのかっていうのを確かめながらいろんなことに挑戦してみるのが私は好きなので、パックだったりとか化粧水だったりとかもコロコロ変えたりしてやってます。ボディの悩みがむくみやすいっていうのがあって、朝でも夜でもそうなんですけど、むくみを解消するためにデデデン、これちょっとローラーがついてて、ここにここが持ち手なんですけど、これでこうやって足をグリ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 って朝と夜、お風呂の中にも持って行って水の中でやったりして、そうなんだ。でもこれ全部プラスチックなので大丈夫
で、これ朝と夜してから寝ます。で、そうすると足がまあなんとなくスッキリしたような感じするし、気持ちいいので、これはおすすめです。私も結構似た感じで、これマッサージアイテムで、結構手で足を最初揉んでたんですけど、そうすると結構揉み終わった後に肩が凝ってたりとか、体が疲れちゃうことが多かったので、力を入れずにマッサージできるものを探してて、すごいいい評価だったので買ってみたんですけど、本当に良くて、ここふくらはぎをこうやってマッサージもできますし、あとなんかちっちゃいこういう凹凸があるんですけど、これを床に置いて、足をこうその上でふみふみするだけで足つぼをちょっとこう刺激してくれる感じもありますし、こう肩にもできますし腕にもできますし、シンプルなんですけどすごい良くて、お父さんにもおすすめしたら同じものを買って肩こりに効くとか言ってよく使ってるみたいなんですけど、私の家族みんな愛用してるアイテムです。持ち歩いてるもの、こう朝完成させていくスタイル。そうですね。おお、じゃあメイクぐらいあんましないんだね。でも、うんうん、ファンデーションとリップ、うん、はい、うんうん、だよね。うん、私もリンと全く同じで、うん、ファンデーションとリップとあとその薬用リップとかぐらいです、うんうん、あとは香水とかそういうの持ち歩いてます。今使ったやつはバニラの香りがベースになってる甘い系の香りのやつを使ってます。普段レッスンの日とかはあんまり朝だけつけてつけ直すことはないんですけど、お出かけしてる時とか朝つけて、うん、夕方ぐらいになったらもう一回つけてみたいな感じで6時間ぐらい経ったらつけ直すようにしてます。はい、私は朝起きるのがすごく苦手で、なるべくお家でメイクを完成させて出るようにはしてるんですけど、出発までにメイクが完成しなくて、割と一式全部持って行ってスタジオに行って一日がスケジュールが終わる頃に顔が完成するっていうすごい不思議なルーティーンを持ってるんですけど、でなので結構みんなと同じようにパウダーとリップとっていうだけの日もあれば、間に合わなくて全部持ってっちゃうみたいな日もあります。でもまあどっちの場合でも絶対薬用リップとこう色付きリップとパウダーは持ち歩いてます。色付きリップっていうか、まあ普通のリップスティックなんですけど、リップスティックっていうかリップなんですけど私の肌色的にはイエローベースの色味の方が合うかなと思うので、ちょっとくすんだピンクベージュみたいなちょっと暖色寄りのものを使ってます。私も似てるんですけど、リップを3種類ぐらいと、あとヘアミストを、香水じゃなくてヘアミストを持ち歩いています。その時の気分によって、なんか今日はちょっと強めに行きたいなってたまにこう気分が変わる時があるので、その時にも対応できるように、濃い色系とあとティント系と、なんだろう、何も色がついてないやつととか、いろんなのを持ってって、その時の自分の気分に合わせて変えれるようにしてます。今日は強く行こう今日は強く行こうっていうのは、例えばレッスンとかあった時にガツガツ系のこうレッスンだったら、あ、ちょっと形から入ろうかなってなって、こうめっちゃ色の強いリップにしたりとか、なんか本当にそういう感じで変えてますうん、割といつもなんか薄めのピンクみたいな色をつけて、うん、めっちゃそれも似合ってるんですけど、たまに確かにつけてる時ありますでも私もリップ3つぐらい持ち歩くので、気持ちわかります同じ食べることが本当に大好きなので、なんだろう、美味しくてかつ体にいいものっていうのはこう常に探してるんですけど、でもやっぱ手軽なもので言うとバナナとかキウイとか、カリウムもいっぱい入ってて、なんかむくみ取りにもいいし美味しいしみたいなものは誰でもどこでも手に入るので、やっぱり美味しいなって思って食べてますしあとまあそんなに頻繁には食べれないですけど、アサイーボールとかもすごく美味しくて好きですし、今ちょうど食べたいなって思ってます確かに私たちが韓国でハマったグリークヨーグルトっていうヨーグルトがあるんですけど、それはなんか普通のヨーグルトよりなんだろう、もったりしてて、なんかクリーム
チーズヨーグルトみたいな感じで濃厚な感じなんですけど、それに果物とか蜂蜜とかと一緒に食べててすごい美味しいし、ヨーグルトなので体にもいいんじゃないかなっていう感じで私たちはたくさん食べました。美味しかったね、うん、意外にお腹いっぱいになるし、ちゃんとタンパク質も取れるので。あるね。あります。私はもういつもあのお店がこう一点とかじゃなくて何回か変わったりするんですけど、その度に私は毎回シャインマスカットをあの必ず入れています。ベリー類がすごい好きなので、ベリー類とあとイチジクがすごい好きで、乾燥イチジクのこういうキューブ型のトッピングができるんですけど、それができるお店の時はいつも入れてました。私はイチゴが好きなので結構イチゴをトッピングすることが多いです。私もベリー系、ブルーベリーとかラズベリーとか、あとはキウイとかが好きなのでそれをカスタムしてました。みんなするけど、うんうんうん、あでもリンもね割といつも一生懸命頑張ってるイメージがありますね。みんな運動するんですけど、うんうん、みんなしてます、ね、リンはどんなのをよくやる？私はスクワットをします。やってるね、確かに。スクワットをこう上下運動だけじゃなくて下に下がった状態で1分ぐらい耐えるっていうのをやってるんですけど、もうプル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 ってなります。めちゃめちゃきつい。でももう辛くなったら私がなりたいあのロールモデルを頭に思い浮かべて耐える。すごい、はい、ぜひやってみてください。あ、ロールモデルはエスパさんとか、そうですね、あの女性のアイドルの方がを思い浮かべてます。おー、かっこいい。泣きめっちゃ手軽なのはやっぱプランクかなと思う。ちょっとこう体にまだ力が入ってないなっていう時とかがとりあえずちょっとプランクして、じゃあこう少し何秒かでも耐えてみたりとか、そのままちょっとあのお尻だけ動かしてこうなんか腹斜筋鍛えるとか、最悪床が使えない時でもなんか椅子の座面とかを使ってちょっと自分のお腹に来る角度とか探したらどこでもできる気がするので、あのスクワットもすごいめっちゃあのどこでもできていいんですけど、プランクもおすすめしたいなと思います。誰から行く、誰から行く、どうしよう。じゃあ私から。お、上まぶたと首です。まあ、首で言うと、まあ、あのお父さんの遺伝っていうのもあるんですけど、家系的にちょっと首が長くて、首が長いんです私。なので服を選ぶ時もその首の長さを生かしたこうタートルネックを着るとか、なんかそういう少しでもここら辺がすっきり見えるような洋服を着るっていうのを心がけたりとか、あとはこの上まぶたとかも、あの今まで私は自分の目が好き、なんていうの、チャームポイント、うんうん、って言っていいのかな、目力ね。なんかチャームポイントかなって思ってたんですけど、この間その韓国のメイクさんにメイクしていただく機会があって、その時にあのリノのまぶたは本当にあのメイクさんだったら本当にメイクしやすいしいいまぶただから、これからチャームポイントっていいなって言われて、なのでちょっと今回はちょっと上まぶたって紹介させていただくんですけど、こう自分のメイク、自分でメイクする時も毎回こうアイシャドウの色を変えてみたりとか、ちょっとアイラインの長さを変えたりとか、目の周りをこうコロコロ変えるのが好きなので、私はこの上まぶた、目とかがチャームポイントかなって思います。はい、嬉しいです。私今までこう上まぶたがチャームポイントって言われたことがなかったのですごいなんか不思議だなって思いながらも、なんかあ確かにそうだなって思って今回紹介させていただきました。うーん、めっちゃ迷うの。私は、自分のこう体のパーツで言うと、腕、なんか手足が身長的にあの長、あの私の家族が姉もすごい手足がすごい長くて、で
私もありがたいことになんかそういうお言葉をいただくことが多くて、こうファッション的にも腕か足かこう出したりとか、出さないにしてもハイウエストのパンツ履いたりとか、なんかそんな感じでスタイルが映えるような洋服を選ぶようにしてます。で、顔のパーツは難しいですね。私はもともと顔のパーツが口とか鼻とか目とかが全部小さい、あんまり大きいタイプじゃなかったので、それがちょっとコンプレックスのところもあったんですけど、なんかその目の形が他の人にないこう特徴的な目だねって言ってもらえる、そういう、こうポジティブな声掛けをしてもらえることも多くて、なので今はこの自分の目の形を活かせるようなメイクアップをこう研究中です。私はすごい顎がシャープっていうのをよく言われるんですけど、その母の多分輪郭譲りで遺伝だと思うんですけど、個人的にも、自分の輪郭は好きです。はい。マジでシャープ、超綺麗。すごい褒めてくれます。眉毛です。確かにめっちゃ綺麗だね、眉毛ね。綺麗。もともとすごい太くて凛々しい眉毛なんですけど、なんだろう、最近はちょっと撮影の関係で細眉になっちゃったんですけど、私はこの凛々しい眉毛がチャームポイントです。かわいい。キリッとしててかわいい、うん。これまで私たちのさまざまなビューティーティップスを紹介してきましたが、いかがでしたか？Lデジタルのインタビューでは音楽活動から趣味、ファッションのことまでたっぷり語っているので、ぜひチェックしてください。いつもとは一味違うファッションシューティングも必見です。そして6月19日に発売されるデビューシングルファーストイッシュもたくさん聴いてください。それではイッシュでした。バイバーイ。バイバーイ。